まもなく制御黄色い線が発射いたします。黄色い線の内側までお下がりください。クライムバトル。それじゃあカウント始めるぞ。5秒前4 3 2 1。はあ、やれやれ。8200と互角に出してくるなんて、私さんの8500すげえや。俺の4051も全然上がりだけど、桁違いだよ。そりゃそうだろう。神戸電鉄で五木君の友達の2000に負けたことが相当ショックだったみたいで、ほとんど同じ車だからなおさらよね。そんな時に東急の男に誘われて、廃車予定の8500系も自由に使ってみって。予算はなかったけどね。兄貴はすごく満足してるよ。前の2800よりも戦闘力上がったって言ってる。新シリーズはゴープリンセスだって。新しい出発にふさわしいタイプだよね。ほんとやめてくんないかな。いけないし。地上に出れば軌道はヘビーウェットだ。どんなに粘着性能がある。 3VF では出力を全部使い切れない。短い路線だがこの雨、慣れないコースでどこまでモチベーションを保てるか。スタミナならお坊ちゃんに負けないで、ゲロ吐くところまでとことんやろうや。ドライバーとドライバーの勝負だぜ。ストリートファイトはハートの強い方が勝つんだ。前衛の編成が前衛突戦にマッチしてるな。扱いやすいパワーってわけか。それにしても上手くなってやがる。手こずりそうだ。短期決着ってわけにはいかないぜ。楽に勝たせてくれるなんて最初から考えてなかったから、腹くくっていくぞ。そうだ、私ね、免許取ったんだよ。え、そうなの？ひょっとして初生ひな鑑別士免許？違うよ、欧州電機じゃ操縦者免許だよ。何それ。みんな騙されないで、こいつ偽物よ。そうか、サンキュー。二子玉川、揃って通過したところで、二人張り付かれてる。簡単には勝たせてくれねえよな。早いからな。この雨の中、渡るの8500についていくのは、大抵のことじゃないぞ。京子の時も思ったが、マスコミ操作が本当にうまい相手だぜ。このバトル、もつれるかもしれないな。だが、長引けば長引くと、渡るにとっては有利なんだ。ケイスケさん、やっぱすげえや。少し話したいことがあるんだけど、いいかな。独特の駆動、主弦動機も搬送してるよ。藤原の2000回と同じコンセプト。そういや、2000回のからくりを見破ったのも松田だった。前年と戦略のコンディションじゃうんざりするほどドンピシャだった。こいつは厄介かも。よくついてる。波のドライバー見切れて自滅してるぞ。高出力電動機は濡れた軌道は難しい。まだ運用してやるぜ。ここは踏ん張りどころだ。頼むぜ8500回。甘いぜ。
8500対 1000M 編成の投範力をなめんじゃねえぜ。一つだけ聞いてみたいことがあるんだけどな。はあ、ひょっとして地下に入ってすぐ横に並んだ時のことですか。そういうことじゃないんだな。抜いたり抜かれたりの駆け引きには疎いし、正直言って興味もない。俺が知りたいのは単純にモチベーションの強さがどっから来るのかってことさ。雨をものともしないあの高いモチベーションは一体どこから湧いて出てくるのか。そう言われても特別なものは何もないですけど、俺だって雨は怖いしめちゃめちゃビビりながら走ってたんですよ。いや、俺が言いたいのは雨が怖いとか怖くないとかそういう次元の話じゃない。雨の怖さを理解した上で限界ギリギリのプッシュを続けるのは神経をすり減らす作業だからな。長い時間集中力を持続させるためには並外れた精神力のスタミナがいる。モチベーションっていうのはそういうものだと思う。俺が言ってる気持ちの強さってのはそういう意味なんだ。俺の経験から言えば、質の高いモチベーションは質の高い目的意識がなければ生まれてこない。ただ楽しいからとか好きだからという理由で走ってるだけじゃ無理だ。プロとアマチュアの差はそういうところにある。お前の走りはプロっぽいんだ。それが俺には不思議でたまらないぞ。え、プロっぽい、俺がですか。プロといえばプロだ。だいたいわかった。前の俺の好きでかもしれない。ここのことで何かマッコンワークのと死んだやつも少し我慢する。うまいもんだぜ。超高等技術のマスコンワークだ。そんなにこんなにうまくなりやがった。だが俺の作戦に狂いはない。ここで引き離す。そんなに逃がすかよ。立ち上がりで並ばれただと。藤ヶ丘だか。こんなところで仕掛けてくるのかな。ああ、勾配では仕掛けず藤ヶ丘の側線を使ってのコーナリングにかけたんだ。あんなに人が強くなるぞ。加速力でかなわないならコーナリングスピードで勝負ってわけさ。そんな、これはリーダーの指示じゃない。ドライバー自身が状況を判断して臨機応変に戦術を変えてるんだ。プロジェクト D、 やはり一筋縄ではいかないぜ。一気に勝負をつけるつもりだったが少し届かなかった。あとは終点中央林間でのブレーキング勝負。正真正銘のチキンレースだ。空前絶後のレートブレーキングを決めてやるぜ。そう言われても自分ではよくわからないんです。もっと上手くなりたいという気持ちはいつもあるんですけど、プロっぽいというなら、プロジェクト D の他の人たちの方がよっぽどプロっぽい仕事をするから、俺はとにかく足を引っ張らないように必死で走るだけですよ。そうか、やっぱ環境なのかもな。俺はここんとこ精神面ではスランプ気味だったんでな。何かヒントになることはないかと思ってさ。早いやつに会うとあれこれ聞いてみたくなるんだ。邪魔したな。モチベーションか。そういうのをあんまり意識しないでここまでやってきたからな。プロジェクト D の一員として動いてるから自然にやる気も出てくるし、チームそのもののモチベーションが高いってことかもしれない。バトルになれば凌介さんのために立ちたいというのが困るけど、一番強い気持ちは同じチームのあの人に
負けたくないという気持ちなんだ。来たぞ、完全に辛い血だ。あの速度で突っ込む気か。マジかよ、止まれるのかよ。おい、これどうなるんだ。俺に聞かれても。ちょっと電話してみろ。ああ何やってんだ、早く結果を教えてくれよ。どうした、何かあったのか。いや、それが。これを見てくれ。ああ